座禅をする禅宗のうちの一つの臨済宗妙心寺派永昌寺というお寺の副住職をしております中村見学と言います。どうぞよろしくお願いいたします。おそらくですね、皆様が今まで一度も聞いたことのないような法話をしたいと思っています。おそらくですね、皆様が一度も聞いたことのないような法話をしたいと思います。同じことを二度言ってみました。普段はですね、4月8日お釈迦様の誕生日をですね、クリスマスのような国民的行事にしようというような活動をしたりですね、いろんな活動をしております。当日皆様とお会いできるのを楽しみにしております。どうぞよろしくお願いいたします。